およそ 1km 先、斜め左方向です。まもなく斜め左方向です。およそ 2km 先、左方向です。左レーンをお進みください。
そ 2km 先、左方向出口です。およそ 1km 先、左方向出口です。あるじゃん。でも泳げないよ、こう深くて。
人が多いの。右ぐらいからまでバラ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 走ってきた。小桜にいつもの小桜に対してそれより向こういなかったみたいな。ワンドリー3人並んで入ってるわ。じゃあ、後から来たのが入ったらワンドリー。練習散歩行った時ワンドリー3人だもん。天気良くなったから、